はい、こんにちは、ビッグボイです。それでは今回もブラックオプス3の追加マップ、アウトローで、キルコンファームド。このマップはブラックオプス2にあったマップのリメイクマップ。ここでキルコンファームドやっていこう。キルコンファームド。武器はアタッチメントが全然ないんだけど、シェーバー。で、グラビティスパイク。このマップ何度か遊んだんだけど、まあ、特に形状はブラックオプス2の元のマップとあんまり変わってなくて、変わった部分は一部の建物の屋根に登れるようになってるってことぐらいかな。で、ここスナイパーが来ない。来た。待って、奥にまたスナイパーがいた。ここね、ハイジャンプして撃ってくる敵がね、めちゃくちゃ多いな、ここ。めっちゃスナイパーいるもん。引こう。ここ元からこんなスナイパー多いマップだったっけな。味方がやった。あ、シェーバーセミオートだからバンバン胴体に2発ぐらいやったら死ぬんだっけな。 OK。リスポン変わったかな。なんかね、周辺にね、汽車かなんか、蒸気機関車かなんか走ってる。オッケー、3人キルで。ちょっとタグの回収を仲間に任せていいだろうか。あー、スナイパー。こっから入って、これもね、遠距離特化の武器だから。来るか、うん？オッケー。カウンター UAV。カウンター UAV。レーダーは機能しない。はい。従軍 UAV 接近。さあ、タグ回収して、仲間がいる。ああ、スナイパー。バリックスの方が見やすかったかな。仲間のタグ回収。ん？さあ、タグ回収。ん？なんだ今の武器。なんだこれ。こんな武器初めて見る。エイジャックス？エイジャックスってゴーストのキャンペーンにいた気がする。あ、普通のこういう武器か。ん？バッテリーか。いいな、こういう武器くれ、ドロップしてくれ。こういう武器が欲しいんだよ。くそ、ガチャ運が全然ないんだよな。あ、リロード不要って素晴らしい。あ、リロード不要って素晴らしい。これ素晴らしい。あ、スナイパー来た。さあ、グラビティスパイクを。レッドドットサイトだけでもね、十分戦えるね、シーバー。ほら、タグをくれ。さあ、中にいるぞ。あ、あれ、で、引こう。いない。よし、 UAV OK。 あー、スナイパー、サプレッサースナイパーもたくさんいるな。左側から攻めよう。こっち攻めたがる人あんまいないけどな、こっち側。あ、テンペストいる。ほら、OK。 HCXD 展開。ほい、建物、あ、リスポン変わったか。変わったね。あ、こっち側にスナイパー。アシスト。ちょっとあんまりタグの回収できてないな。これ回収。いやー、すごいジャンプしてる。このね、夕焼け模様がいいね。
中に1名いない。うん、いる。うん、ラップスディプロイシップ仲間。オッケーオッケー。そう、タグ回収、タグ回収を仲間に任せて。これ遠距離武器だからね。通知、敵 UAV 接近。取りに行くか。ゲット、よいしょ。さあラップスが来たとなると、うスナイパーが来てる。敵はどうする。ラップスが来たぞ。飛び回ってる敵。さあタグを回収。いない。あ、何してんのかな。ゲット。オッケー。 UAV でまだいる。さあグラビティスパイク準備完了。やられる。これ何ポイント選手だっけな、キルコンファームドって。スナイパー、スナイパー多いな。グラビティスパイクどこで使おう。グラビティスパイク、グラビティスパイク。あんな高いところのタグ取りに行けって。でリロード。ん、いつも変わってない。どうする、こっち。オッケー、フラグ。来るか。リロード。いつもまだ変わってない。オッケー。ああスナイパー巻き返しが早すぎる。 UAV でまだスナイパーいる。完全にね BO2 になったマップだからリスポンを把握してる敵が多いな、スナイパーで。敵が爆死。ここ登ったー、いた。100ポイント選手か。リロード。こっちから湧いてきそう。オッケー、オッケー。まだいたぞ。オッケー、グイグイ。オッケー。ああやられた。ラップスまで呼びたいところだけど、めったに呼べないな、ラップス。スナイパー。ヘイター、展開。ヘイター、仲間のヘイター、仲間大活躍。おら、よし、タグゲット。あ、ゲットできたか、ゲットできたか。よし、勝った。ブートキャンプからやり直すんだな。というわけで、最終 GLC の追加マップ全部遊んでみましたよ。次回作のね、IW とあと、モダンオフェアリマスターの発売も迫ってきてるんで、そっちもね、買ってしっかりプレイします。そんじゃ今回はこんなところで。はい、ご視聴ありがとうございました。